でも、ユートはな、ヤマトだからな。なんだろうね。まあでも、ヤマトに、ヤマトでいいんじゃないもん。ユートじゃなくていいんじゃない。あやのと北海道予定があれば行こうかなと思って、じゃあよ、北海道の予定もちゃんと言わなきゃね。今、ネイリスト目指してるから、いつかネイルさせて、して、どこ行けば会える。いろんなとこで会えます。狼の頃より痩せましたね。そう、痩せましたね。収束に会えたとき、つぐみって言ったら、わかるわかる。絶対わかる。セイラちゃんと連絡取ってますか？取ってますよ。時々。マナで覚えて、マナお旦那欲しい。ナノザ、ナノゾウ。収束くん、収束くんにモデルしてもらうにはどうしたらいい？え、どういうことですか、それ。会いに行くからね、本当に待ってるね。モデルって普通にお洋服着てってこと？ナチであだ名つけてほしい。ナチゾウ。みんなゾウつけよ。それめんどくさいとこじゃなくて、あのね、覚えられるの、そっちの方が。ナチゾウとか夢ゾウとか。今日届かない。届いてるよ。枝豆で覚えて。やだ、枝像。帰ってきた。ガンチで。いや、ほんとに。下北で、修造くん車乗ってた時、僕自転車であったの覚えてます。え？え？写真撮ろうって言ってきた朝方？朝方ですか？大阪で DJ する機会ありますか？ありますよ、10月。事務所はオーディションですか？オーディションです。オーディションですか？オーディションじゃないですかね。どうやったらモデルになれますか？モデル事務所受けましょう。金蔵。金蔵、金蔵。ティナナナ、ティナ蔵。10月大阪のどこ？これも情報はちゃんとしっかり載せるので、僕のストーリーとか見てください。修造くんと同じとこ行きたいです。じゃあ、僕のとこ受けるしかないな。つぐみのあだ名はつぐぞう。じゃあ、私、ロナゾウ、ロナゾウ。黒も欲しい。帽子？体毛は濃い方ですよ。いや、薄い方だと思うな。服のモデルやってもらうにはどうしたらいいですか？オファーしてください。オファー。ポーズを取ってみてください。韓国の俳優の人みんなこれやってない？修造くんが私のこと忘れても私はどうなせないからね。忘れないって。忘れないって。自分のコンプレックスあるんですか？ありますよ。歯ちっちゃい。最近見てるドラマ、僕ドラマ見ないんですよね。今まで会った人の中で一番、従属の事務所なんてところですか？スターレイプロダクションってとこですよ。今日ちっちゃい子と修造くんがお洋服選んでる時遊んでた。そうなの。筋肉やばかった。え、どこで見たの？俺の筋肉。修造ジャスティ、修造まだジャスティのこと好き？好きだよ。明日から日本いないんだ、寂しい？え、どこ行っちゃうの？朝下北だった時ビビりました。超嬉しかった。ああ、覚えてるよ。俺がさ、車運転してたらさ、どんぐらいだろうな、高校生かな、中学生かな、ぐらいの子たちがさ、7人くらいでチャリでさ、修造みたいな。で、赤信号だったんだけど、写真撮って。よく分かったよね、あの車で。ガラス暗いのに。
帽子もかぶってたよ。修造の事務着教えてよ。事務着ナイキの普通のやつですよ、なんか。寝る前スキンケア。それはちょっと動画とかで見てください。俺、言葉、喋んのすっごい下手だから。あと、長い言うの。タイ行くんだし、いいな。修造一日筋トレ何時間する？1時間とかかな。大好き、毎日ありがとう。毎日ありがとう。ほんと好き、みんな。結構マジ好き。嘘抜きで。30代だけど必死ファンです。会いに来てよ。父母はどっちに似てますか？母かな？でも父かな？今から仕事、今からジム行きます。10時から。ウルトラクル行かない。その時海外なんだよね。修造くん前のライブで会えた時、胸筋さらしてくれてその舞台、いいよ。セナ像だったら認知する。ワイサー君と友達なの？友達っていうか、先輩ですよね。歳も。でも本当に、頭がいい。やっぱり自分が中学生とかから、高校生か、から見てた、聞いてたとか、方なので、やっぱり、その方から言われたりする言葉っていうのは、やっぱりなんて言うんだろうな。やっぱ親とかだとさ、ちょっと一回挟んじゃうじゃん。それ本当みたいな。じゃなくて、スーって入ってくるの。言葉が。テヒョンの曲聴きました。聞いたよ。修造が大阪来る前に張り合いないぐらい胸筋張っとくね。あ、ジャスティン男だったんだ、ビーバー。女の子かと思ってた。あ、ビーバー男か。ビーバー男の子か。じゃあ、それは確かに張り合わなきゃな。美穂蔵にしといてね、じゃあ名前。もう一回マナって呼んでほしい。マナー。浅見めいちゃんたまに会いますか？会わないな。あやの隣にいつもいるチビなんですけど、覚えてるだけ覚えてる。チビって覚え方はしてないよ。ほのかの妹です。お世話になっております。認知しても、しててもアイコン変えたらわかんなくなんないけど、ゾウって書いてあったらやっぱ目につくね。2年前の今日毎日投稿してた。してくれてたよね。嬉しかったよ。大阪来たら TikTok のビーバーですって言うからね。あ、もう覚えたわ。TikTok のビーバーさんね。ってことで、とりあえず700万人、ありがとうございますっていうことと、このキャップはクロムハーツですね。っていうことと、あとはみんな一つ一つ、なんか、みんなに、なんかしっかりと寄り添えるような場所とか、あとそういう、SNS だけじゃなくて、もちろん SNS もすっごい大事だけど、これから、この半年とか来年は、みんなとすごく触れ合ったり、あと DJ とかをね、通じたり、音楽を通じたり、まあ、あとファッションショーとかもいろいろ考えたりしてるから、なんかもっとみんなに、ファッションの世界だったりとか、伝えれたら嬉しいから、なので、もっとみんなと触れ合ったり、寄り添えるような場所とか、
ね、会える場所を作れたらなっていうふうに思っています。で、あと、そういう SNS の、ね、サニーサイドアップっていう会社と僕は、一緒にこれから先仕事していきましょうっていうふうに、表だけじゃなくて、しっかり、なんか裏でというよりかは、見えないところでしっかりとした SNS のあり方だったり、若い子が、僕より若い子とか同じ世代の子が、SNS から出てくるっていうのは、SNS で自分の才能が開花した時に、やっぱりそういう人たちの才能を無駄にしないようにとか、どうしたらその人たちがもっと、羽ばたいていけるか、羽ばたくっていうか、そういう隠れた才能だったり、活かせる場所を作れるような人になりたいですし、やっぱりね、今の時代も SNS もこんだけ、もう手放せない状況にあるから、やっぱりね、みんなでいい方向に持っていきたいと思ってるから、ね、SNS なかったらみんなとも会えてなかったし、マナゾー読んでるよ。だから、今日なんかすごい真面目臭くなっちゃったけど、真面目臭いっていうか、そうだね、真面目になっちゃったけど、でも、なんかもっとみんなと一緒に寄り添える場所があったら嬉しいと思ってるから、その時は本当皆さんぜひ会いに来てください。で、会いに行けるような場所は会いに行けるようにするので、そういう時は、ぜひ皆さん会いに来てください。修造くん、大和くんの TGC は見に行こうかな。どうしようかな。まあ、仕事なかったら行きます。TGC は見に。なので、10月、9月はね、会がいっぱい行っちゃうから、10月かな、特に。10月みんなにいっぱい会える機会が多分あると思うので、その時は本当、みんなのパワーください。だからまた10月直接会いましょう。そしたら、とりあえず、準備行ってくるんで、みんな、700万人ありがとうございますっていうのと、これからも、頑張ろうねっていう、ライブでした。じゃあまた、最後にセナ。またねー。